に政界の下で行われますことを心からお喜び申し上げます。そして先ほど会頭取の方からお話がありましたように、このフェアは2つのコンセプトがあるということでありました。一つは農林水産業の可能性、これを発信すること、もう一つは熊本の観光資源、これを発信することであります。私も知事になって8年目でありますけれども、観光と農業というのは熊本にとっては大変な資産であります。私が知事になった時は農業生産所得は全国10位でありましたけれども、昨年は農業生産所得全国4位まで来ました。そして九州では1位であります。だから農業の可能性が今爆発しているのではないかなと思って、さらにですねこの可能性を高めていかなきゃいけないなと思っています。今日のフェアはその一助になるのではないかなと、そのように思っています。そして観光の方も大きな花が咲いています。昨年クルーズ船が10回熊本に来ました。今年は十数回来ることになっています。来年は60回です。そして再来年はもっと増えるのではないかなと、このように考えています。そして何よりも香港と熊本が定期便で結ばれた、そしてから台湾高雄と熊本が定期便で結ばれた、ソウル線と合わせると3路線がですね熊本に今国際便が飛んでいます。実際にこのことはですね数字となって現れています。最近のエクスペディアの発表によると、熊本に来た昨年からの外国人宿泊者の数がなんと 359% の伸びであります。 359% というのはこれは全国一です。そしてエクスペディアがその理由を分析しています。一つはくまモン効果、2番目は香港からたくさんの人がいらっしゃっているということであります。だから農林水産業の可能性とともに旅行業、観光業がですね とても発展しているのではないかなと、そのように思っています。県庁を挙げてですねこの良き流れをもっと強く大きくしていきたいなと、このように思っています。ただ課題がないわけではありません。次の課題は TPP にどう対応していくか。回答通りはむしろフォローではないかとおっしゃっておりますけれども、私は対応を間違えると大変なことになると思っています。多分政府も3年間ぐらいは必死でやるでしょう。 TPP 対応すぐ忘れるんです。そして10年来たら関税が撤廃されてて、こんなはずじゃなかったということにならないように、即座にですね今 TPP 対応を県庁挙げてやらなきゃいけないなと、このように思っています。だから農業の可能性をこの TPP をきっかけにですね、痛みを最小化しながら、そしてこれをフォローにしていく、アゲンストをフォローにしていく、その取り組みがこれからとても大事になってくるだろうと思っています。地方創生も大事でありますし、人口減少社会にどう対応するかも大事であります。そして2019年のラグビーのワールドカップにどう備えるか、また女子世界ハンドボール選手権大会にどう備えるか、これもですね大きな課題であると思っています。楽しいけれども大きな課題だと、このように考えています。そしてオリンピックとパラリンピックのホストをする、キャンプ場にする、それもとても重要な役割、これも全てですね今日のフェアとつながっています。観光業、農業とつながっています。そういうことでですねこれからもしっかりと県庁を挙げてこの問題に取り組んでいかなきゃいけないと、改めて今日確信した次第であります。私もちょっと見てまいりましたけれども、とてもスマートなフェアだと感じました。よくできている。私も何度も
グランメッセに来ましたけれども、フェアもほとんど来てますけれども、こんなしゃれたのは初めてであります。きっと大成功すると確信しています。このフェアを企画してくださった肥後銀行会頭に誠にありがとうございます。それからこのフェアが大成功に終わり、今日ここにグラス席の皆様方のご健勝をお祈りして、私の挨拶をさせていただきます。本日は誠におめでとうございます。